今日は安丸だしを使って焚き火料理していくよ。ダッチオーブンで手羽先を炒める。モータードーン。ここでおでんの素追い打ちをかけるように安丸だし贅沢ロースト。袋を開けて中身の粉をドーン。これも良い味。大根ドーン。こんにゃくドーン。卵ドーン。練り物ドーン。また思いつか繊維。しばらくお待ちください。じゃあこりゃうまそうや。あんはんぺんがイメーでした。安丸だし使ったおでん、味の深みが出ておすすめだよ。